JR 西日本は2025年4月5日から大阪新大阪と法隆寺奈良を結ぶ特急まほろばを683系リニューアル車両で運行。運行記念に4月5日に大阪駅の梅北エリア地下ホームにて出発式が開催されました。これまでは287系の3両編成で運行されていましたが、683系を3両をリニューアル、安寧編成、悠久編成で運行します。新幹線から新大阪で1回乗り換えで、奈良、法隆寺にアクセスが便利になりますね。これから奈良方面が盛り上がりそうですね。